連日猛暑酷暑が続いています。飯島さん、はい、今日も関東南部でしたり西日本太平洋側引き続き暑くなりそうですね、はい、厳しい暑さになるところがありそうなんですけれども、ただ昨日より少し気温の上がり方は弱くなるようです、はい、で現在の天気のご報告をご覧いただきますと、西日本から東日本は太平洋側を中心に晴れています。九州を拡大してみますと、九州地方では東シナ海から湿った空気が入ってくる影響で、東シナ海側では雨が降っているところが多いんですけれども、この風が山を越えるような地形のところでは、まあ、太平洋側や福岡など北部を中心に晴れているんですね。このために今日この晴れているところを中心にかなり気温が上がりそうなんですけれども、今日の気温の予想と天気のアイコンを見ていただきますと、東京と福岡で最高気温が35度、今日も引き続き厳しい暑さを予想しています。ただ東京を見ていますと昨日よりも1度低いということなんですね。まあ、それでも暑さ厳しいことには変わりないんですけれども、この今回の非常に厳しい暑さ、一旦峠を過ぎつつあるというふうに見て良さそうです、はい、でそれがなぜそのようなことになるかということなんですけれども、これ実は上空1500メートル付近の天気図で、これ左側がおととい7日の21時なんですね、はい、でこちらがぼやけてしまったんだけど、昨日昨夜の8日の21時の実況の天気図です。上空1500メートル付近の気温なんですけれども、はい、この茨城県の建野に注目をしていきますと、おとといの夜が 25.2 度ありました。でそれに対して昨夜21時だとちょっとボケてしまっていますけれども 22.6 度ですので、約3度近く気温が下がっているんですね、はい、東日本を覆っている夏の高気圧の勢力が少しずつ弱まっているために気温が下がっているんですね、まあ、このために気温の上がり方が昨日ほど極端ではないと思われます。はい、上空の温度としても気温がだんだんと、まあ、ピークは上昇についてのピークは超えつつあるということでした、まあ、ただ今日も東京都心などでも25度予想、はい、猛暑日となる地点も出てきそうです。前日から気温が下がっても引き続き油断はせず、熱中症対策は行うようにしてください。今後の天気変化や気温の変化についてもウェザーニュースアプリからご覧いただけます。